してくれた涙が星と流れそうな時にも勇気をくれた心に刻んだ思い宇宙飛行士に求められる適性は旅客機のパイロットに求められる適性と非常に似ていて宇宙飛行士のミッションに向けた訓練では私の ANA パイロットとしての経験が非常に生きましたそして必ずこの思いを伝えありがとう宇宙へ例えばそうですね、あのソユーズとかあとは H2B、H2A ロケットなんかも知れたので非常にいい経験になれたとは、はい、思いました、やっぱり宇宙って面白いなと再確認できて、もっと宇宙に行きたいなと思えるようになりました、宇宙に行っても頑張って、活動してください。